荒巻き雑魚とか言ってるやつ、ただお前が下手なだけやから。でもこっち行く楽に取れると思うんだよね。しゃ、邪魔だってお前に用ないんじゃ、アホ。体力チューチュー。ババエキスチューチュー。飛んでいきましょう。あれで、キッズちゃん、悔しいね。はい、どうもキュンです。本日はね、荒巻き使っていきたいと思います。まあ、キュンさんの新キャラ紹介なんで、まあ、忖度なしで雑魚かったら雑魚とはっきり言います。ただ、使える場合はしっかり使えると、はい、いいところを見せていきたいなと思います。で、魅力的なのは、このスキル1なんですけれど、一番近い敵のお宝エリアにね、ワープして木の枝でぶっ刺すと。で、その時の与えるダメージが敵の最大体力の 50% ダメージと、なかなか強烈です。ただ、その分、やっぱ当たりにくいのかなと思います。そして、スキル2の方なんですけれど、こちらはディフェンダーに対してね、強力なダメージを与えることができる技となっております。まあ、遠距離ということでね、うまく活用していきたいなというところですね。そして気になる特性は、体力 70% 以上の時敵を無視してお宝取ることができると。でお宝握ってる時に敵から KO されるダメージを受けると、まあ、体力 50% まで回復するよと、そしてよろけずダウンしなくなると。これに関して事前に実験したんですけど、握ってる時にね、敵から KO されるダメージを受けたら一回旗離します。さすがに。で、耐久もそんなある方じゃないんで、あんまね、魅力的ではないんですよね、この特性。みんなすごいすごいで注目しますけど、はい。まあ、あとは、吹っ飛ばされた時に体力 30% 回復っていうのがでかいですね。まあ、どのくらいやれるのか、しっかり、お届けしていきたいと思います。キュン玉ガラガラ肉キュンのホラーゲーム、肉キュンベータこちらでは、普段見れないキュンさんが、たくさん見れるよ。みんな、チャンネル登録、よろしくお願いします。チャンネルの URL を概要欄に貼っておくよ。めちゃくちゃ怖いから、キュンさんと一緒にプルプル震えようね。まずはじめにスキル1の使用感見せておきますね。こんな感じで飛んでてバズラングでワンパンされますと。雑魚すぎ。はい、じゃあ早速見せていきます。チャンピオンシップの称号バリかっこよくない？もうこれディーグでイギリ散らかせちゃいますね。はい、今ドヤ顔でディーグ潜っておりますと。でも所詮ゴールドランクで優勝できなかったんだろお前らって言え、なんか戦うやついそうだけど、そういうのはゴールドランク入ってから言おうね。キュンさん、雑魚の妬みは聞き飽きました。まず自分の2価がついてきてるんで、ここはしっかり旗取りたいなというところ、ちょっとラグいな。オッケーオッケー、危ない危ない。で、握ると見せかけて、枝ぶっ刺し。はい、じゃあ抜いていく2価頼んだよ。じゃあここ頼んで、エンマはきついんで正直。まあ、平打ちすると当たらないけど、一応飛びましょうか。はい、飛びます。タケコップで当たるんかい。はい、で、抜きましょう。抜いちゃいましょう。抜いちゃいましょう。抜いちゃいましょう。大丈夫だね。はい、ここは離しませんよと。そのフルボッキャノンはきつい。で、そこの青さんを警戒しなきゃいけないんで、一旦スキル2でぶっ刺しておく。おっきょっきょっ、まあまあ、ちょっとやばいな。一回逃げようか。はい、タケコプター強。まあ、意外といいですね。で、こっちは離れよう。で、グリーもないんでね。まあ、大丈夫です。ちゃんと距離取ってれば怖くないですと。あ、やばいやばいやばい、クリーンさん、気づかないで、俺が。あぶねえ。まあ、こんなところにね、敵のゲッターがいたらもう気が気でしょうがないですよね、相手からしたら。だからなるべく、こういう逃げ方してでもいいんで、耐久した方が、まあ、ゲッターとしてはね、いい仕事してるんじゃないかなと思います。はい、チャンスを取っていく。取れんのかい、取れんのかい。タケコブタの出が遅いんだよな。せっかくのブースト時間をね、ディスマッチ時間に使ってしまいましたが、頑張ったよね、プリンちゃん。ちょっと自信守った方がいいよ、プリンちゃん。オッケーオッケー、そいつ任せろ、そいつ任せろ、はい、原作再現していく。で、こうやってヤガラの矢印の上に乗った時はもう回避でね、なんとか降りましょうと。はい、でもここはもうね、負けないっすよ。だって原作ではさ、欲求勝ってるもん、クイーンにな。お前、塩塩にしてやるよ。はい、抜き終わり、通常ボコしていく、通常ボコしていく、はい、旗を抜きましょう。ただ多分レーザー来るっしょ。はい、じゃあ揃っていく、取れないじゃん、これで挽回していく。はい、旗抜いちゃうよ。おい、グリーンちゃん、あえて痩せないタイプの俺様、なあ、お前の体内の水分全部吸い取ってやるよ。チューチューしてやろうか。おこいよ、どうせスキル来るっしょ。はい、じゃあ揃っていく、お前は終わりだ。ははは、からのタケコプターで、オッケー、さあ抜きましょう。で、旗離さなくても抜けるんですけど、気泥を気をつけなきゃいけない。これ、爪楊枝で回避できない状態にしてからの21歳が怖いんで、できたらジャストを取りたかったとこではある。いや、さすがに21歳来たら、積むけど、ローに変わったのか。あ、これはしょうがない。しょうがない、しょうがない、しょうがない、しょうがない。しょうがない。ちょっとスキル持ってなかったけど、しょうがない。オッケー、じゃあもうすぐブースト来るんで、ちょっと一旦、これは、ブースト来たらこの2体始末しに行く感じでいいかな。C 型抜けるけど、でもこっち行く楽に取れると思うんだよね。シェはいはいはい。いいっすね。抜きましょう。じゃあ、エンマちゃん頼むよ。オッケーオッケー。あ、こっちなんで正解でしたね。こっちの方がやっぱ取りやすかったですね。キュンさんの読み通りは食らっちゃった。プリンちゃん、そのタイミングでそれは嬉しいけど、あんまり意味ない。ナイス、プリンちゃん。お前やるな。なあ。結構大活躍だったぞ、プリンちゃん、あれ。なんか来た、なんか来た、なんか来た。
いやー、ちょっとプリンちゃん感動したわ。なぎ太郎くんね、入るとします。まあ、ニカがいないのがどうなんだろうな。まあでもオディンとかもさ、今の環境で全然いるから、まあ、オディンから旗取れてなんぼだとは思うよ。うん、ニカはね、カウンターさえ引かなければ、しっかりそのスキルを当てていけばすぐ簡単に倒せるとは思うんだよね。さあ、ウソップちゃんのナイスジャストをやるね。さすがにちょっと当たるかなと思ったけど、舐めぶしたわけさ。オッケーオッケーオッケー。じゃあ速攻のビリビリ野郎はキュンさんに任せてもらって、通常のリーチが結構長いんで、うまく活用していくといいですね、これ。で、ちょっと敵一陣がガラ空きなので、ここで飛んでいきましょう。いいっすね、メーザー掘ってるんで、今のうちにゲージ減らしちゃいましょう。はい、これでオディン戻ってきてもなんだかんだ抜けそうっすね。いや、強いな、タケコブタ。なんや、カイドウの介護官とか言っとるやつおるけど、もうやること違うから全然。ほんま適当なことばっか言っとんじゃねえぞ。で、今のうちここも抜いちゃいましょうか。そうだね、ゲッターだからね、旗さえとりあえず抜くように立ち回ってやなんとかなると思うんだよね。はい、大丈夫だよね、あのオリンもね。で、ディスマッチなんでやねん、今こっち見てなかったんけ、おい。くそくそ、なんやねん、どうなんだよ。あ、フランキーね、はい、じゃあボコシに行きましょう。フランキー見るとさっきしかわかんないわ。お前のせいでな、キュンさん星4のかけら吸い取られたね、ボケが。なあ、じゃあこれ合わせていく。当たらんのかい。難しいな、ちょっと難しいな、難しいな。腹立つわこいつ。ああ、じゃあこれいけるか。いや、取られるよな、ちょっとなめっぷしたわ。絶対ボコすこいつ。お前ゲッターなのに守ってていいのか。おら、死ね。いや、これ普通にディフェンダーだったらワンパンしちゃうってことだよね。ワンパンは無理なんかな。え、ワンパンできるかな。できる、できる。いや、ワンパン無理か、わかんないけど。よしよしよし、じゃあここ抜きましょう。体力もすぐね、回復するし、めっちゃ強いわこれ。ないと思う。あー、フランキーが煽り中だ。ちょ、ボコしに行っていいっすか、あのフランキー。ちょ、お前邪魔しんどきゃ、アホ。よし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 、フランキーちょっと生きてえな。フランキーとこ生きてえな、ジャスト。オッケー、じゃあフランキーとこ飛んでいきましょう。あれで、お前避けれなかったの、この避けやすい攻撃。おいおい、ザコ、おい、ザコどこ行くんだ。ちょ、ババアマジ邪魔だって、お前に用ないんじゃ、アホ。体力チューチュー。ババアエキスチューチュー。図体でかいから栄養たっぷりだね。あ、ここにも栄養たっぷりだね。おい、ザコフランキー死んでんじゃねえよ、お前な。死ぬなら最初から煽ってんじゃねえよ。ナイス味方さん援護。はい、じゃあこれワン、ツーで落としていく。お疲れ様だって、お前負けそうだけど大丈夫か、ザコ。なあ、おい、ザコ、あらら、マジュラング耐えていく。血肉のおかげで助かったかな。あ、これカウンターかな。いやー、きつい。きつい、耐えたかったけど。ガチカクかな、これは。あ、まだ20やるから分かんねえか。あー、じゃあちょっと、8番もっかボコしに行こうか。裏キャラで。どこにいんだ、くそ。じゃあ、あのカイドウは厄介や。あのカイドウは落としてこ、ワン、ツーからのハクション!オッケー。いや、結局8番でもうちょっと遊びたかったけど、遊びたかったな。おい、おい、あー、だから、ちょ、そこ大丈夫か、大丈夫か、大丈夫ですね。8番さん、どんまいザコウツ。負けでお疲れ様は草、負け惜しみか、あわいそ、よちよち、キッズちゃん、悔しいね。はい、というわけで、玉牛荒巻、強いです。ぜひ引いてください。おすすめです。まあ、見ての通り、ちょっとね、コツ、つかまないと難しいキャラではあるんですけれど、まあ、かなり活躍できるんじゃないかなと思います。はい。荒巻雑魚とか言ってるやつ、ただお前が下手なだけやから、あんま小口叩かん方がいいぞ。まあ、100レベルにした時が楽しみっすね。そう、80レベルでこんだけできるんだから、まあ、絶対持ってた方がいいと思います。というわけで、ダイヤない人課金しましょう。まあ、次回はクスガキ桃之助をね、お届けしていきたいなと思います。じゃあまたね。一人ぼっち孤独じゃ遊んであげるよ。あれれすぐやられたね。待ってて、どう